今日のレースは、11位という結果で終わったんですけど、まあ、結果としては悪くはないかなと思います、でもスタートで自分のミスがあって、クラッチが壊れるというプログラムがあったんで、まあ、それがなかったらもっと前に行けたと思います。